前回の動画ではブロッコリーのつぼみや茎、葉の作りを詳しく見ていきました。よく食べている部分はつぼみが集まったもので、花は子孫を残し、葉は栄養を作り、茎は栄養や水を運んでいました。また染色をして水の通り道である木部の観察もしましたね。花や茎、葉に加えてもう一つ植物にとって大事な部分があります。根です。今回は根について詳しく観察していきましょう。まずは根の働きと作りから。根は土から水や栄養を取り込みます。根が吸い上げる栄養はミネラルと呼ばれる窒素やカリウム、リン酸などです。水もミネラルも植物が生きていくのには欠かせません。そして根は下へ下へと伸びて土をつかみ、地上で上へ上へと伸びていく体を支えています。種子が脂肪に包まれている皮脂植物は伝統的に草子葉類と単子葉類に分けられます。草子葉類の根には手根と側根があります。草子葉類では葉根が成長して手根となり、手根から枝分かれをして側根ができます。葉根は種子の中にある将来根になる部分のことです。この図では真ん中の太い根が手根、それ以外の細く枝分かれしている根が側根です。単子葉類の根はヒゲ根と言います。単子葉類では葉根が成長してできた手根はすぐに枯れてしまいます。その代わり茎の一部から不定根という根をたくさん伸ばしています。不定根というのは葉根からではなく、葉や茎など他の組織や器官から発達する根のことです。それぞれの根の先の方には毛のように細い突起がたくさん生えています。根毛です。根毛は手根や側根、ヒゲ根のすべてにあります。根毛があることで根が土に触れることのできる部分が増え、水やミネラルなどをよりたくさん吸収できるようになります。実際の根毛はこんな感じで、ちなみにこの植物は水菜です。ちなみに実際のブロッコリーはこんな風に生えていて、土を取り除くとこんな感じです。ブロッコリーは草子葉類なので手根と側根が観察できるのですが、主に側根が見えていて手根は短くてどれかは分かりません。ところでスーパーで売られているブロッコリーに根はありませんよね。しかしなんと根を再生する力はあるのです。それじゃあ実際にブロッコリーが根を再生する様子を見てみよう。ブロッコリーはあらかじめ10日間水につけていて、今から見るのは11から13日目と14から15日目までの様子です。写真を3分に1回撮影していて5400倍速になるよう編集しています。いかがでしたか？
根がどんどん伸びていく様子が見られたと思います。この根は茎から生えているので不定根です。今からは写真の四角と丸で囲ったところをそれぞれ見ていきましょう。まずは四角から拡大していくと根毛が見えますね。不定根の表面からとても細い根毛がびっしりと生えています。次は丸の部分、拡大すると白いモコモコのものが見えます。これはカルスという特に特徴のない細胞の塊です。カルスには傷口を塞いだり新しい器官の元になったりする働きがあります。カルスは植物が傷ついた時にその傷の近くの細胞が今までの持っていた特徴をなくして再び分裂を始め特徴のない細胞が増えることでできます。かさぶたのような感じですね。ところで写真をよく見るとカルスは維管束を紡ぐ輪っか、つまり形成層の近くでよく作られていることがわかります。これは形成層ではもともと細胞分裂が活発で細胞分裂を盛んに行うカルス細胞に変化しやすいからかもしれません。そしてもう一度写真を見てください。カルスはたくさんできていますが根が生えているものとそのまま大きくなっただけのものがあります。どちらかというとあまりに大きいカルスからは根は生えていないようです。どうしてこうなるのかを考えてみましょう。まず先ほどから言っている通りカルスは分裂増殖をする特に特徴のない細胞の塊です。あまりこの状態が続くと再び特定の特徴を持った細胞に変化する能力が弱くなってしまうのかもしれません。つまり根を生やした小さなカルスは早いうちに根を作ることを決めたもの、大きなカルスは何かになる機会を逃したまま成長しているものということなのかもしれませんね。さてまとめに入りましょう。まず根は茎や葉と同じように植物にとって重要な部分です。次に植物は傷つけられるとカルスを作ります。カルスは傷口を塞ぐことで病気の感染を防ぎ、また一部からは新しい器官が作られることもあります。そしてブロッコリーを水につけておくと根が再生されました。高い再生能力を持っているのです。実は高い再生能力はブロッコリーだけでなく多くの植物も持ち、園芸や農業など私たちの暮らしに関わる場面でよく利用されています。例えば挿し木や挿し芽のような技術です。気になった方はぜひ調べてみてくださいね。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録やアンケートのご協力もぜひよろしくお願いいたします。